こんにちは、生活便利グッズハンターカメさんです。今回はダイソーさんのワイヤーネットを活用したポスターや配線カバー、突っ張り棒など収納に困る長尺物の収納かご2通りの作り方と他の使い方もご紹介していますので、ぜひ最後まで見ていってくださいね。それでは生活便利グッズハンターカメさん、こんなもの使ってみました。チャンネルスタートです。皆さんはポスターや突っ張り棒などの長尺物をどのように収納されていますか？我が家は収納スペースが限られているため、クローゼットの床に直置きしていました。そのため服を出し入れする際に邪魔になり、大変困っていました。不便を解消しようと制作したのが、はいどーん、こちら完成した長尺物専用カゴの完成品です。ダイソーさんで購入したものはワイヤーネットマットホワイト 44cm×29.5cm 4枚、 29.5cm×29.5cm 1枚、結束バンド白 20cm 30本入り2袋、プレート双輪キャスター 40mm2 個入り2個、連結ジョイントワイヤーネット用8個ホワイト2袋、プラダンボール半透明2枚入り 29.5cm×21cm×0.3cm 1袋です。結束バンドバージョンの作り方は、1、このようにワイヤーネットを結束バンドで8箇所仮固定します。2、側面になるワイヤーネット 44cm×29.5cm を1ペンにつき2箇所結束バンドで仮固定します。3、残り3面も同じようにワイヤーネットで仮固定します。4、形を整えながら結束バンドをしっかりと締め、余分な結束バンドをニッパーで切断します。5、底面にキャスターを結束バンドで固定し、余分なバンドをカットします。6、底板としてプラダンを敷きます。カットする手間を省くため、そのままのサイズで敷いています。細い配線カバーなどは網目から抜け落ちるので、気になる方はプラダンを切って内側に貼り付けることをおすすめします。結束バンドの爪が邪魔にならない向きに調整すれば完成です。いかがでしたか？簡単に作れたでしょう。続いては連結ジョイントバージョンの作り方です。1、連結ジョイントワイヤーネット用を使い、このようにワイヤーネットを取り付けます。ジョイントの取り付け位置は 29.5cm×29.5cm の辺中央部です。この際ワイヤーの向きに注意してください。ワイヤーの向きが逆だと連結ジョイントが入りません。2、4辺にワイヤーネットを取り付けたら裏返します。3、1ペンずつ連結ジョイントを取り付けていきます。ワイヤーネット 44cm×29.5cm の場合、この位置で連結ジョイントを取り付けましょう。この連結ジョイントをワイヤーネットにはめるのですが、私の不器用さもあってか、非常に硬くはめ込むのに苦労しました。力任せにスライドしても入らず、何らかのコツが必要なようです。努力の結果、爪がこのようになってしまったため、ペンチなどの工具を使用することをお勧めします。他の位置も試しましたが、外すのも一苦労でなかなか外せませんでした。四苦八苦しながらようやくはめ終えました。4、テーブにキャスターを4個結束バンドで固定し、余分なバントをカットします。5、底となるプラダンをはめて完成となるはずでしたが、ジョイントを使ったことで
プラダンとワイヤーネットのサイズが合わなくなり、プラダンが滑ってしまいます。完成イメージと異なる仕上がりになってしまいました。以上で2通りの作り方のご紹介は終わりです。ちなみに私の場合、ジョイントがはめにくいのは最初の使用時のみでした。2回目以降は比較的スムーズに作業できましたが、工具を使った方が良いようです。個人的には結束バンドでの製作をおすすめします。疲労感もなく、爪を痛めることもありませんでしたし、製作も短時間で済みました。またワイヤーネット、プラダンの辺の長さが同じなので、見た目もすっきりとし、余分な出っ張りも最小限に抑えられます。さて、私は長尺物を入れるカゴとして製作しましたが、ワイヤーネットにフックを引っ掛ければ小物収納としても活用できますし、そこにステンレスプレートを敷けば傘立てとして、周りを隠せばダストボックスとして、さらにランドリーバスケットとしても応用可能なんです。私がおすすめする作り方は結束バンドを使う方法で、用途は動画をご覧の皆さんの環境によって様々。もし生活の中で不便だなぁと感じることがあれば、ぜひ活用してみてください。きっとより快適な生活へ一歩近づけるはずです。以上で今回の動画は終了となります。この動画を見てよかった、参考になったと思いましたら、高評価とチャンネル登録お願いします。生活便利グッズハンター亀さん、こんなもの使ってみましたでした。では次回の動画でまたお会いいたしましょう。